ハイキューセカンドシーズン第14話、育ち盛り、見ていきたいと思います。前回がね、角川。最初、なんて読むのか分かんなかったんだけど。角川で合ってるよな。そう、角川。で、そこに2メートルを超えるね、201センチを。百沢がいたんだけど。まあ、勝ったよ。勝ったんだけど、バレエって単純っすねって言ってたんだけど、それを取り消します。もう来年が楽しみで仕方ない。そこまでやってくれれば俺はぶち上がるけど、まあ今まで戦ったいろんな高校もいるからさ、そこら辺が出てきたらまあまた面白いんだろうなとは思うんだけどね。やってほしいよな、そういうのもあるよ。まあでもひとまずはね、今まだ続きをやんない、見ていかないといけないから。今は今で面白いんだから。まあでも勝って、なんかその本戦でいいのかな、代表決定戦かになるから、まあどうなってくんだろうかっていうのがあるんで、早速見ていきたいと思います。もしこの動画良かったら高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。Twitter もやっておりますので、フォローお待ちしております。よろしくお願いします。さあ、どうなっていくか。楽しみだ。よいしょ。寒い。寒い。はい、それで D アニメストアで再生していきます。3、2、1、スタート。お兄ちゃん。うわ、オープニング変わった！マジか、オープニング変わるもんって思いよったが。変わっちゃった。強すぎるやろ。本編開始めちゃくちゃいいな。第14話、育ち盛り。うん、間空くんだ。誰は、
それでいいんじゃない？オーラが。ジャが出てるよ、ジャが。かっけえな。ギリツボとかすげえ久しぶり聞いた。お兄ちゃんのところか。あ。確かに牛若の言う通り。燃えてんねえ。やっぱあん時俺が言った通りやんな。まだ残ってたよな。あそこで終わりじゃねえんだよ。まだツッキーのターン残ってんだよな。やっぱり。
自分から言うって珍しいよね、やっぱ。で、ツッキーの方からだもんな。誰？何？ドヤンキーやん。怖すぎるやろ。なんだこいつ。誰？なんだ？やちたそう。怖えんだよな、なんだ？怖え。京谷健太郎。本当に狂犬。はあ。怖い。やばい、狂犬好きかもしれんな。狂犬好きかもしれん。やばいな、これ。もっと読んのか。よかったよかった。合わせたな。やっぱすげえな。山口もやってんね。
触った。山口できてない？いけてない？山口いけるぞ。あ、もう一回もう一回。だいぶ点差縮まるようになったな。傘狙った？かっけえ。あつあつしよ。やっぱ好きだな、僕と。始まるね。決めた。この顔よ。決めた決めた、いいぞ。扱い慣れてきた。やばい、とうとう始まる。とうとう始まってまうぞ。仙台自体行くか。お！やばい。やばい。やばい。かわいい。定禅寺高校っていうのかな。しょっぱなかや。やばい。やばいぞこれ。
やばいぞ。すごいぞ。やばいぞ。高低差がすごいな。そうね。牛若かな。及川だ。うわぁ、牛若だ。覚えてる、ちゃんと。バチバチすぎだろ。やばいって、やばいって。勢ぞろいすぎやん。許せねえ。やっぱ喋んないな。やっぱ喋んないよね。やーべえなー。どこも応援が多いな。カラスのいないんだよ、応援が。来てくれよ。おっす。上前地。チャラいな。上前地っていうのはね。上前地じゃねえんだ。エンディングも変わっとるやんけ。黙って聞いとこう。前回から続いてんな。そういうことか、遊び場って。そういうことじゃん。誰よりも、つって。
あくまで遊ぶなんだ。で、それで遊び場になんだ。いやー、ちょっと困るな、これは。まーじか。でもなんか強そうだな。ナンパ野郎、上善寺。許せねえよな。それは次回予告も2週にわたって京子さんを守るって言うよな。しょうがねえ。許せねえ。頼む、買ってくれ。で、あと狂犬ちゃんやばい。性癖に刺さりまくりなんだけど。思ってたよりもちょっと声がかっこいい感じだったな。低めだったわ。なんかもうちょっと声高いのを想像してたけども。声低い。いや、あれいいね。すごいヤンキーじゃない。扇南に行かなかったのかい？扇南だったら多分ナチュラルに馴染んでたと思うけど、ヤンキーっぽいのしかいなかったから。いや、すげえ。でも、その、なんだ、また合宿を2回挟んで、やっぱりその全国に行って、みんなっていうか、まあ、その、東京のね、面々と、合宿をした面々と、また会って、やっぱこいつらとも戦いて、つって。でも、宮城県の代表は一枠しかないから。で、それを当然我々が行くと言っている白鳥沢。圧倒的自信よね。やっぱ牛若ってすげえんだな。さすがジャパンよね。おもろ、もうちょっと続けてみようかな。あ、面白かったわ。すげえわ。ようやったぜ。おもろかった。終わり。もしこの動画良かったら高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。Twitter もやっておりますので、フォローお待ちしております。概要欄の方、リンク貼っておりますので、そちらもチェックもぜひ。ということで、ハイキューセカンドシーズン第14話、育ち盛りでした。ありがとうございました。ならに。